Google I/O2014 でお披露目され、発売が告知された腕時計型端末 G-Watch を購入しました。日本でも Google プレイに6月26日に登場。定価は消費税込みで22,900円、送料は無料。4月7日に到着しました。宅配業者は香港から一貫してヤマト運輸でした。化粧箱は高級感があります。ディスプレイは四角形、デザインはソニーのスマートウォッチに似ています。1.65 インチ IPS ディスプレイを搭載、IP67 の防水に対応。リストバンドは腕時計用の既製品に差し替えできるのも魅力です。リストバンドを除いた本体の重量は 63g、CPU はスナップドラゴン400、実行用メモリは 512MB、マイクロ USB ケーブルや充電クレードルが付属します。バッテリー容量は 400mAh で、交渉では1日持つとされています。確かに24時間程度経ったところで電池残量が 15% となっていたので、おそらく実測値に近い値だろうと感じました。開封直後、電源ボタンなどのボタン類がないので戸惑いましたが、充電クレードに接続すると電源が入ります。今回購入したカラーはブラックチタン。 OS には国内初の Android Wear を搭載。もちろん日本語にも対応しています。Android スマートフォン側に Android Wear アプリをインストールし、Bluetooth ペアリングすることで初期設定が可能です。初期設定にはやや手間がかかる印象です。Android Wear 搭載端末へのアプリのインストールなどはスマートフォンから実行できます。イメージとしては、スマートフォンの通知場への通知内容を腕時計に表示することで、スマートフォンをポケットから取り出す回数を減らす、そんな効果があると思いました。初期設定には Google 検索アプリ、つまり Google Now による音声アシスタント機能の最新バージョンへのアップデートを求められました。先行してきたソニーのスマートウォッチ SW2 などに比べるとアプリの数はまだまだ少ないと感じます。ただしソニーも Android Wear の将来的な切り替えは示唆していることから、時間の問題とも言えるかもしれません。設定画面からはいくつかの設定変更が可能ですが、限定的なものです。画面の自動輝度調節のオンオフを切り替えたりといったことはできません。やはり腕時計ですから、ディスプレイは休まずに点灯し続けます。画面を自動消灯する設定も可能。その場合は画面をノックすることで点灯させることができます。ウォッチフェイスではアナログからデジタル、個性的なものまで様々な種類の時計を表示させることができます。ソニーのスマートウォッチでも同じような機能がありました。個人的には丸型ディスプレイの元360の登場が楽しみなところ。上フリックで通知を表示し、右フリックでメニュー表示、通知内容をスマホで見ることができます。操作のバックは Google Now の音声入力です。台風はどこですか？ Android などで使われてきた Google の音声認識検索技術のノウハウが存分に活かされています。30分後にアラーム。音声でメモを取ると Google Keep に保存されますし、ナビを頼めば Google マップが表示されます。Gmail などの Google のサービスをより便利に使えるのはもちろん、Xperia のウォークマンアプリも操作できたので、実行中で通知場に表示されているアプリは何でも表示できそうです。あとは面白いアプリがどれだけ開発されていくかが重要と言えそうです。カシオの G-SHOCK から乗り換えてしばらく使っていく予定です。